気象庁は明日、今年最強の寒波が到来すると予測しています。テレビではおなじみの天気予報が流れていた。熱波が体を駆け抜け、怒りで胸が燃えていた。短くも激しい苦痛の後、私は床に倒れ込み、息を切らした。目を開けると、疲れ果てて、山荘のリビングに横たわっていた。記憶にあるゴミや汚れであふれたイメージとは違い、部屋は清潔で、柔らかい新しい羊皮のラグが敷いてあった。私は生まれ変わっていた。災いの10日前に。この山荘は両親が私に買ってくれたものだ。広くはない、寝室1つ、浴室2つ、リビング、キッチンだが、静かで落ち着いており、大きなピクチャーウィンドウから山の渓流の素晴らしい景色が眺められた。両親はいつも仕事で忙しかったので、部室で埋め合わせようとした。ここを買ったのは、景色が美しく、人里離れ、最新の設備がすべて整っていたからだ。私は休暇のたびにここへ来て、できるだけリラックスしていた。しかし、それが私の墓場になるとは知る由もなかった。死ぬ前に感じた飢餓感が脳裏をよぎった。私は冷蔵庫に走り、冷えたハムホックをつかみ、口に詰め込み始め、氷のように冷えたコーラで流し込んだ。冷蔵庫から吹き出す冷気さえも気にしなかった。私を死に至らしめた極寒に比べれば、これはサウナ同然だった。ちょうど新たな幸福に浸っていると、あの慣れ親しんだ着信音、彼の着信音が、私に本能的に食べ物を隠させた。その音は死神そのもので、地獄のような生活の記憶を呼び覚ます。前回、彼氏のチャドは、家族を私のところに連れてきたいと電話してきた。ベイビー、君が山に山荘を買ったって聞いたんだけど。僕の家族が数日泊まりに来てもいい？ほら、僕の両親も年だし、休暇を取りたいって思ってるんだ。ホテルは高いから、君のところに泊まりたいらしいよ。初対面で彼らをがっかりさせたくないだろ？私はチャドに首ったけで、二つ返事で承諾してしまった。振り返ってみれば、どれだけおかしかったかわかる。彼はどうして私が山荘を買ったことを知っていたのか？そして住所を？親友のメーガンにしか話していない。彼女は同じ会社で働いている。私たちは同じアパートに住み、毎日相乗りで通勤し、週末は飲みに行ったり映画を見たりしていた。何度かメーガンが私について山荘に来たがったが、それは私の秘密の逃げ場だったので、いつも言い訳をして断っていた。メーガンは少し傷ついたように振る舞ったが、何も言わなかった。チャドと私は同じ大学に行った。卒業後、同じ町で働くことになった。私は愛に目がくらんでいた。今考えれば、警告のサインは最初からあった。彼は昼食に私を連れて行くために職場に現れた。昼食後にアパートに戻ると、メーガンはいつも外出していた。彼女は家にいない言い訳をいろいろ並べた。一度、コーヒーを買いに出かけたとき、メーガンが男とボイスチャットしているのを耳にしたが、その声はチャドの声にそっくりだった。彼女が顔を上げて私を見つけ、パニックになった。彼女はどもりながら何年も前の友達だと言った。振り返れば彼らの演技はひどいものだった。二人はいつから私の背後で関係を続けていたのだろう。2. 今、それらのことを思い出すと、自分がどれほど鈍感で彼らの嘘を見抜けなかったかが悔しかった。前回、彼の両親に良い印象を与えようと、私は彼らのチケット代を払い、バスターミナルまで迎えに行った。道に迷わないように、彼らの食事の制限や好みもすべて確認した。私は主人に仕える使用人のように振る舞い、彼らを喜ばせようとした。しかし、あの自己中心的な家族は私を自分たちより下に見なした。彼らは私の食べ物を食べ、私のものを使い、私のすることに常に文句を言った。
何か気に入らないことがあれば、癇癪を起こした。寒波が来たとき、彼らは5人分の十分な食料を準備していないという理由で、私を自分の家から追い出し、より多くの食料を見つけるまで戻ることを許さないと言った。私がどれだけドアを叩きつけ、助けを叫んでも、彼らは開けようとしなかった。その間、彼らは何もなかったかのように笑い転げていた。あの女がいくら金を持っていようと、息子が騙したんだ。お前の趣味は良い、あの女は金と性をくれるほどバカだ。お前はメーガンと結婚しろ。あの女を家族に入れれば、多分バカな孫を産むだろう。外では、寒さと内心で募る怒りに震えていた。チャドは最初からメーガンと浮気をしていた。彼らは私を歩く ATM としか見ていなかった。今回は逃げ出さない。私は最も信頼していた人々に裏切られ、苦しめられ、飢えと寒さで死んだ。彼らにも同じ苦しみを味わわせる。私は自分を落ち着かせ、興奮したふりをして電話に出た。本当？家族全員が来るの？手は震え、全身が怒りで震えていた。心配しないで、ベイビー。あなたのご両親を喜ばせるから。かすかに褒め言葉が聞こえた。私の息子はすごい。父親父だ。どんな女でも簡単に手に入れて養わせられる。聞こえないふりをして完璧な彼女役を続けた。いつ来るの？ご両親に初めて会えるのが待ちきれないよ。家族のお世辞と私の明らかな熱意に調子づいて、チャドはさらに傲慢になり、私を完全に手なずけたと確信した。9日後に着く。ちゃんと準備しろよ、わかったか？僕の両親はもう君を嫁だと思ってるからな。私は従順な妻のように承諾した。電話を切るとバナナを手に取り、それがチャドだと思い切り刻んだ。怒りを解放した後、刻んだフルーツをヨーグルトに混ぜ、柔らかいソファに横になり、どうでもいいテレビを見ながら食べた。この慣れ親しんだ安全な場所で、私はうとうとと眠った。静かで平和だった。太陽がリビングに金色の光を満たした時に目が覚めた。久しぶりの快適さに、マッセはすべて悪夢だったのかと思った。しかし、携帯電話を見ると、災害警告が表示されていた。私の痛みは本物だった。寒波が来て、停電、断水、氷点下の気温をもたらす。これは冗談ではない。幸いなことに、チャドとその家族が到着するまでに9日間の準備時間があった。今回は彼らに何もさせない。3. 気温はどんどん下がり、街は人通りがほとんどなかった。スーパーマーケットは普段より静かで、人々は心配しておらず、買いだめもしていなかった。結局のところ、天気予報は寒波が来るだけだった。マッセのような氷点下になるとは誰も予想していなかった。私は買い物カートを2台取り、まっすぐ冷凍食品コーナーへ向かった。考えられるあらゆる種類の冷凍食品餃子、スープ、麺類何でも調理が簡単なもの。保存の効く生鮮野菜もたくさん買った。子供の頃、春に食べるためにこのような野菜を保存したものだ。すべてをカートに入れた。お菓子も忘れない。美味しそうなものは何でもカートに放り込んだ。レジ係は驚いていた。私が全部きちんと代金を払い、普通に振る舞っていなければ強盗だと思っただろう。約2ヶ月分の物資を買った後、大きなパーティーを開くので、このすべての食料が必要だと伝えた。私は追加料金を払って、食料品店に家まで配達してもらった。同時に、私は山小屋に急ぎの回収をすると請負業者を雇った。セキュリティシステムはすでに最新式だった。両親が私が一人暮らしするために設置したものだ。この回収の主な目的は、家の周りに隠しカメラを設置することだった。
最も重要な部分は地下室だ。私は災害の間、地下室で暮らすつもりだった。それは嵐を避けるために建てられたので、非常に安全だった。断熱材は母屋よりはるかに優れていた。地下室はより暖かく、エネルギー消費も少ない。地下室にはいくつかの出口があり、すべて隠され、偽装されている。誰にも見つからない。何か問題が起きても素早く脱出できる。地下室の見た目は気にしなかった。早く終わらせたかっただけだ。私は家具、おもちゃ、コレクション、化粧品をすべて地下室に移動した。また、スペースヒーターとモニターの壁も設置し、家で起こるすべてのことを監視できるようにした。家から地下室への通路は特別に偽装されている。私以外には誰にも見つからない。4、9日後、チャドとその家族が山荘に到着するはずだった。私は庭のラウンジチェアに寄りかかって日光浴をしていた。また日光を見るまでにはしばらく時間がある。携帯電話が鳴った。一体どこにいるんだ？私は混乱し、気が動転した声を出した。どうしたの、ベイビー？まだここについてないの？私はグラスの中のワインを揺らし、椅子にだらりと寄りかかった。君の家はどこだ？教えてくれた住所はどこにもないじゃないか。私をからかっているのか、メーガン？笑いをこらえた。ピーチツリー通りにいるんじゃないの？そこが私の家よ。チャドは激怒した。頭おかしいんじゃないのか？お前はパイン通りって書いただろ。ピーチツリー通りから山一つ分も離れてる。電話の向こうで土星が合唱しているのが聞こえた。どんなバカを拾ったんだ？方向もまともに教えられない。チャド、着いたら何発か分殴ってやれ、思い知らせてやれ。私は怒りの非難を無視し、申し訳なさそうに装った。あら、大変。引き返して戻ってこないと。もうすぐ暗くなるし、山で一夜を明かすことになるよ。電話を切り、彼らを人里離れた場所に置き去りにした。彼らが何時間も冷たく湿った山道を歩いて乗り物を見つけなければならないと思うと、夕食が一層おいしく感じられた。真っ暗で彼らは一晩中山に足止めされると思った。すると管理人から電話がかかってきた。私の山小屋への道中に小さな仮設小屋を建て、管理人を雇ってすべての訪問者を登録してもらっていた。私は俳優でボディーガードを兼ねる者に金を払った。この家族は手に負えないと予想していた。私がそこに着くと、彼らは霜で覆われ、鼻は真っ赤で震えながら足を踏み鳴らしていた。私は口元が上がるのを止められなかった。笑いがこみ上げてきた。うつむき、心配と後悔の表情を作り、喜びを隠すために走って迎えに行った。落ち着いてから私は申し訳なさでいっぱいの顔で彼らを見た。おばさん、おじさん。一日中待ってたんですよ。ここに着いたらどうして電話くれなかったんですか？チャドは私を見るなり、怒りで顔を赤くして襲いかかってきた。このバカ女。どうして住所を間違えるんだ？何時間も歩いたんだ。もう死にそうなほど寒い。ボディーガードはこれを待っていた。彼はチャドの腕をつかみ、強く握りしめた。チャドは悲鳴を上げた。てめえ、何様のつもりだ、俺のボスに手を出すとは？ボディーガードは巨大で、身長195センチメートル、体重113キログラムはあった。声は低く、威圧感があった。俺のボスに髪の毛一本でも傷つけたら、お前とその家族はこの見捨てられた土地で終わりだ。ボディーガードは一歩下がり、私の前に立ってチャドを睨みつけた。チャドは痛む手首をさすり、唾を飲み込み、一歩後ずさった。私はボディーガードの影に隠れ、動揺した様子を見せた。
わざとじゃないんです。方向音痴で。あなたに会いたくて。何度も夕食を温め直して、あなたとご両親の到着を待ってたんです。チャドは私に手を出せないことを悟った。夕食が待っている。彼はしぶしぶ私の謝罪を受け入れた。身の程をわきまえているのは良いことだ。食事に連れて行け。腹ペコだ。私は無理に笑顔を作り、彼らを山小屋へ案内した。家族の食事なので、ボディーガードは守衛ところで休憩させた。彼らは一日中何も食べておらず、私が準備した特別な食事を無駄にしたくなかった。